はい、こんばんは、テリアケでございます。今回はキラー側でやっていきたい。またね、キラー側でやっていきたいと思います。まあ、このゲームですね。まあ、最初に言っときますけども、結構、グロシーンといいますかね、残酷シーンがありますので、そういうのが苦手な方は、ご退出いただきたいと思っております。私、鬼さんなんですね。まあ、皆さん4人は逃げると。そのお兄さんから、このエリアから発電機を復旧させて逃げるということで、まあ私はそれを逃がさないように捕獲するというのが私の役目でございます。まあできるだけこのようにトラップをですね仕掛けて、まあ私のね、特技はね、相手をはめるということですね。よいしょ。まあここ一応2箇所仕掛けておきましょう。で、ボンボンって言いましたけども、あそこで、他のやつが大きい音を出してるってことなんですよね。大きい音を出すとバレてしまうわけです。このように。で、こういう風に追っかけられる羽目に陥ると。で、このようにね、最終的に捕まっちゃうということですね。で、捕まって、まあ仲間に助けられるというか、まあ救助されると助けてくれるんでしょうけど、まあこういう風にね、まあ釣られちゃうと、まあ仲間に助けられないことにはもう死んじゃうわけですね。もうこういう状態になったら、もうあとは体力がなくなったらおしまいという状態でございます。この状態から逃げようと思うと、もう仲間のに助けてもらうほかないんですね。はい、ということで一人葬りました。ナンバーダブ、ナンバーダブ。さあ、この付近にいてるはずなんですけどね。今見えませんでした、なんか。まあいいか。この近くにいてるな。この赤いのが人の跡なんですよね。まあ、アホが登っていてね、引っかかってくれたらいいんですけど。まあ、見つからんかったら、こんなんして罠張るしかないですね。
あー近くにいますね。これはこれは近くにいますよ。臭いな。ちょっと走って移動するとね、ああいう風に赤い跡がつくんですよね。それこそが人の通った跡というか、近くにおった証拠というかね。まあ引っかかるとは思いませんけど。あ、近くにおったね。この赤いのは近くにおった証拠やね。近くにおる。ん？近くにおるよ。あ、引っかかってる。罠に引っかかってるやん。はい、引っかかった。はい、いただきます。はい、ついてきなさい。はい、まっすぐ行きましょう。はいはいはい。はい、2人目ですね。2人目でございます。まあ4人中2人ね、倒すのがね、あの大事なんですよ。あのそうしないと僕が勝ったことにならないんでね。あー、ちょっとね、助けに来よるかもわからんので、ちょっと警戒しておきますよ。まあ彼らサバイバー側からすると、なんていうか、あのこういう相手が釣られてる状態の時こそチャンスなんですよね。ゆっくり、まあ助けようとするやつはいないでしょうけどね。発電機を復旧するチャンスなわけですね。あ、仲間が近づいてきてますね。はい、あとは近くにおった仲間を探しに行きましょうか。おった、引っかかった。さーて、近くに釣れるところがあるんでね。あれ、どこや。え、どこどこ。あれ、ないの。まあ、やっぱここ置いとこうか、こんなんやったら。まあ問題はね、こっからもう一人のやつがこれを助けに来るかどうかなんですよね。助けに来るかどうかなんですよ。さあどうしようかな。釣るところがね、近くにないんですよね。あったら釣るんですけどね。釣った方があっという間に終わりますからね。どっかないか、釣るところ。釣るところがね、ないんですよ、本当に。ごめんね。やっぱ君ここに置いとくわ。君ここに置いとこう。ね。
ていうのは逃げられちゃうんですよね。これ下手にこいつなんていうか捕まえると、こうスペースの状態でね、こないしてこないして、あ、でも結構、あ、無理だよね。あれ俺使ってるもん。あ、クソ逃げられた、ほら。ね？どこ逃げた？こんな風にね、逃げられちゃうんですよ。だから下手に、なんていうか、その背負わない方がいいんですよね。くそ、もう見ないな。仕方がない。傷ついてたらね、近くにおったら声聞こえるはずなんでね。引っかからないでしょうね。やっぱここ暑いですね、結構。こっちやな。ダッシュで逃げた後が。あ？あれ？おかしいな。えらいとこで音鳴っとんぞ。走り出して逃げてくれたらね、いいんですけどね。くそ。さあ、どっかで扉までに発見できたらいいんですけどね。こうなってしまったらなかなか守り通すのは難しいですよ。もう扉開いてるし。まあまあビクトリーということでね、勝ちは勝ちですけれども、ちょっと、不満足というか、3人やろうと思ったらやれたんだけど、近くにね、吊り下げる、あれがなかったんですね。
はい、ということで、うん、こういうことが結構多いかな。2人まで倒せて、あと残り2人逃がしてしまうっていうね。次こそちょっと3人倒したいなと思います。では、またお会いしましょう。さよなら。